皆さんこんにちは、こんばんは、はーちゃんです。今回は通信制高校に通う JK のモーニングルーティーンということで動画を撮ってみました。朝起きたら顔を洗ってコンタクトをつけて朝ごはんを食べます。今日は和食です。そしたらスキンケアをしていきます。スキンケアは前回の動画でも紹介しているので、ここでは詳しく紹介しないんですが、化粧水、乳液などを塗っていきます。 OK。 続いてメイクをしていきます。学校にしていってるメイクは過去に動画を出しているので、まだ見てないよって方はそちらもぜひご覧ください。私は2階にいるんですけど、1階にいる家族とね、喋って笑ってますね。私の学校はメイクをしていっても大丈夫な高校なので、メイクをして学校に行ってます。今のところすっぴんで学校に行ったことはないんですけど、まあ、そのうちちょっと面倒だなってなってきたらすっぴんで行く日も来るかもしれません。メイクを早送りしてる中説明するわけにもいかないので、高校のお話をちょっとしていこうかなと思います。私の学校は決まったレポート枚数、決まったスクーリング回数、そして年に2回のテストを受けて単位を取る、あとは学校行事とかに出て単位を取る学校なんですけど、テストの前にあるテスト対策期間っていうのがあって、それの日なんですけど、ちょうど4時間ね、出たい授業が重なったので1時間目から4時間目まで出てきました。皆さんは何の教科が一番苦手ですか？私はね、一番は数学かな。英語も全然わかんないんですけど、数学もすごい苦手で、もう本当にね、絶望です。全日制とかとまた違ってですね、私の行ってる通信制高校はこのやり方を説明しますみたいな、こう授業の説明とかがあるわけじゃなくて、まあ、授業と呼んではいるんですけど、わからない時に手を挙げて聞くシステムなので、基礎から学ぶみたいな感じでもなく、こうこれのやり方みたいなのを説明されるわけでもなくですね、わからなくなったら聞くっていう感じなので、本当にね、難しいんですよ。なので全部聞いてたらもう時間もないし、キリがないということでですね、結構大変ですね。スクーリングは自分で行く時間を決めれるんですけど、日によってね、出る時間とかは違うんですけど、この日は4時間出てきました。はい、そしてね、急にこのタイミングで歯磨きなんですけど、歯磨きをしてこれからリップを塗ります。ちなみにこれが持っていく教科書とレポートと筆箱です。そしたらちょっとラブちゃんと戯れて、行ってくるねって挨拶します。では着替えます。せーの。はい、では学校に行ってきまーす。はい、というわけで今回は通信制高校へ通う JK のモーニングルーティンでした。最後までご視聴ありがとうございました。バイバイ。